こんにちは、池田しおりです。今日は、また何もしないまま寝癖のまま寝起きのままできるヘアアレンジをやっていきたいと思います。かかる時間はなんと1分半ぐらいでできると思いますので、ぜひ皆さん参考にしてみてください。それでは動画スタート。ベイビーヘアオイルを使います。4滴出します。髪の毛全体にオイルをなじませます。湿気の多い季節は潤いが出るようにしっかりつけておいてください。サイドの髪の毛を後ろに持ってきます。だいたい耳のラインあたりでゴムで一つに結びます。空洞ができているので、ここに髪の毛を入れてくるりんぱします。髪の毛を前に持ってきて、この辺りで毛先をゴムでくくります。毛先の髪の毛を右側のくるりんぱの中に入れてギュッと出します。毛先を反対側のくるりんぱの中に入れ込みます。クリップのピンをつけます。毛先の髪の毛と根元を挟むようにクリップで留めます。はい、こんな感じで仕上がりました。長さは、セミロングからロングの方がおすすめです。で、ポイントなんですけど、髪の毛を結ぶときは結構きつめにくくった方がたるみにくい。あと、くるりんぱの中に髪の毛を通すんですけど、その時も一回一回ギュッとこう力を入れながらやると、すごく綺麗なバランスの取れた形になります。でもちょっと練習は必要になると思いますので、皆さんぜひやってみてください。さよなら。